諸君こんにちは、キャツゲ中継だ。満場一致だと思うが、世界三大ロマン武器といえば RPG、 ダブルバレルショットガン、そしてリボルバーだ。ま、満場一致だと思う、うん、今回使う武器はこのサブウェポン、リボルバーを使って戦いたいと思うんですけど、まあ、リボルバーってね、画像に出てるようなものなんですけど、通常ハンドガンというものを使います。リボルバーというものはね、現代においてはね、ほとんど廃れているようなもんですなんですよ。なぜかというと、リボルバーの長所は、まあ、信頼性が高い、故障がしにくいんですよ、部品が少ないから。そして初心者でも扱いやすい。だからその軍とかではなく、警察レベルとかになると、まあ、ハンドガンっていうのは、まあ、そこそこ練習しないとダメなんですけど、リボルバーだったらまあ大丈夫だという感じだったんですよ。ただやっぱね、リボルバーにはね、致命的な欠点があるんですよ。まあ、なぜならば、まあ、通常の拳銃でしょ、こう構えるでしょ、リロードするとき、こうやってリロードできるんですよ。相手に銃口を構えたままリロードができる。だがどうだ、リボルバーの場合、しっかり下にして弾を込めてガチャ。これ敵視点からしたらどう思うかわかる？あ、弾込めてるやん、チャンスやん、撃とう、パン。これでね、多くの FBI がなくなりました。もうね、まあ分かってて使ってたと思うんですけど、うん、リロードするときすげえ好きだらけな、うん、それで多くのね、あの入浴死刑とかがね、なくなってしまったんですよ。っていうことで、リボルバーはね、ほとんど廃れております。うん、まあ、扱いやすいからね、故障もしにくいっていう点でよかったんですけど、まあ、現代のハンドガンとかね、まあ、なかなか故障しにくいですから、まあそういうデメリットもなくなってきたよねっていう感じで。で、当時の第一次世界大戦でリボルバーという位置はどうなったのかっていうと、まあ、現代におけるなんやろ、なんかこうシャネルのバッグみたいな感じですね、うん、なんかこう勲章みたいな、うん、持ってたら俺偉いみたいな、うん、チョベリバみたいな感じなんですよ、うん、っていう感じですね。で、ちなみにね、リボルバーでしかできない、まあ、造語なんですけど、リロードの種類があってですね、まあ、通常リロードといえばね、まあ、普通に弾が切れたら、こうやって弾倉を切り替えるじゃないですか。で、弾が10発弾倉に入ってるとして、9発ぐらい、まあ、全部撃ち尽くさずにリロードすることをタクティカルリロードって言うんですよ。で、そして、弾倉を切り替える際に、この切り替える弾倉を、自分のポケットとかにしまわず、そのまま地面に落として、次の弾倉を切り替えることをスピードリロードって言うんですよ。んでね、そしてね、弾倉が切れるでしょ、そしたらリロードせずに別の銃に切り替えること、これをニューヨークリロードって言うんです。で、これなぜかっていうと、 リボルバーって弾込めるのすげえ遅いじゃん、すげえ遅いから別の銃に切り替えた方が早いんですよ、うん、だからもうリロードせずにもう一個の銃に切り替えちゃおうぜっていうことで、まあ、ニューヨーク死刑とかはね、リボルバーを2丁持っていたんですよ。だから、それの造語でニューヨークリロードと呼ばれています、切り替えること。まあ、でもね、そんなことするんだったらね、最初からハンドガン練習してね、扱えるようになった方がええんちゃうかっていう話なんですよ。命かかってんですよ、こっちとら。すげえな、お前らすげえな、うん、俺だったらハンドガン使うわ、練習して、うん、リボルバー使ってたやつすげえな、音もでけえんだぜ、リボルバー丸わかりじゃん。まあ、いろんなリボルバーの種類があるんでね、あのちょいちょい使ったり使わなかったりしていこうと思うんですけど、このマップちょっと砂マップじゃない、これすげえ開いたマップやん、見開いたマップやん、あのなんかスナイパー一発しか撃てないみたいなやつ使ったところのマップやん。そんなところでリボルバー使う決着ってやっぱりロマンに溢れてるぜ、キラーン。よし行こう、おっと、敵の飛行機が空中を飛んでいるな聞いてる、ちょっと待って、敵1名、クソ、その場に撃つ、リボルバーで戦っている場合じゃない、クソ、やられた、敵に気を取られていた、クソ、やつのゼロ戦は私の目線を欺くための罠、自らの命を落として、そして期待一つを費やしてまで私の目をそらさなければならなかった、そらす必要があった、それはなぜかわかるか、やはりこの戦場において、この私ケツゲ中継兵が最も厄介な存在だということ、たったものの30秒程度で俺のもの恐ろしさを皆様にお伝えしてしまったようだな、キラーン。よし、ケツゲ中継兵、ご託はそれまでだ、行くぞ、目標は5キル、トウ、まあ、まずリボルバーして、おー、いいね、こう先が長いタイプのリボルバーがやっぱり一番かっこいいね、まあ、先の短いタイプのなんかリボルバーも、まあ、かっこいいっちゃかっこいいんだけど、やっぱりこう短いっていうのはこうなんか自分の下半身とこうちょっと一致して、なんかこう嫌悪感みたいな、道徳嫌悪みたいなところがあるから、やっぱりこう長いといいよね、うん、長いとやっぱりいいよね、うん、アメリカ人サイズみたいな感じで、ちょっと待って、来た、なんだ、蘇生してくれ、私を。
目標だ。ありがとう友よ。くそ、戦場でリボルバーの干渉なんかしてる場合かよ。早速敵を葬るぞ。まだ敵はいるな。1個大体。くそ、ちょっとバグってる。構えられない。くそ、なんてことだ。一旦目標移転撃て。26のダメージ。待て待て待て、弾は6発しか弾倉が入っていなかった。ヤツをキルするのに4発を当てる必要がある。6発のうち4発を当てるだと。もうちょっと近づいて戦うしかねえな。前進する。なあ、気づかなかった。くそ、ダメだ、リボルバーの悪魔が、ああ私に、くそ、取り付いている。全体が見えない。ああ私はリボルバーの悪魔に魅了されてしまったようだな。全体が見えなくなってしまっている。人に気づかないところではなく戦車に気づかないだと。ふざけるな。大丈夫だ、落ち着け、まだ試合は始まったばかりだ。私も新拠点に参戦しようとするではないか。銃をゆっくり鑑賞してる暇もねえな。ああ、なんかこの銃を見ながらウイスキーとか飲みて、ちょっと発砲音とか聞かせてくれへん。ああ、いいね、耳がはらむ。ああ、耳から戦士ですと射精しちゃうわこれ。やば、あ、構えた感じもいいね。ああ、いいね。あー、でもちょっと一つ物申したいところがあるんですけど、その6発全弾打ったら一気にこうガチャって入れるのはいいんですけど、2、3発打ったらチェリーゴッテみたいに、その2、3発2発みたいな感じで、くそー、打てる、卵見しきりしてほしいな。そこら辺ちょっとかゆいところに手が届いてないんちゃいますか、イエさん。ナイス、よく突然してくれた。私をホームってやつはどこのドイツだ。借りを返させていただくよ。くそー、突破リセット。一回弾倉を切り替える。弾倉切り替え確認。前進する、気をつける。いた、くそ、あ、一発って21のダメージか。私一人じゃやつを葬れそうにない。落ち着け、落ち着くんだ。ここは第一次世界大戦、大丈夫だ。もうしどろもどろになってて何がないんだろう。わからん。ワンテール。さてさて、鮮やかに2キル目をいただこうとするか。そろそろ私の調子が上がってきたんじゃないか。腰打ちでやっていくスタイル。もうヤンキーやわ、リボルバー腰打ちとか。やっぱケッチャーヤンキーなところ。あれ、ヘッドショットいく、ヘッドショットいく、ヘッドショット、スリー、ツー。あ、くそ、逃げやがった。私のリボルバー攻撃に恐れをなしやがったな。くそ、なんでナイフ出すね。届くと思ったやろうな、2秒前のケッチャーは。あれ、ナイフの距離は思ったやろうな。電気に行かせていただきますよ。くそ、もう弾がね、くそ、スルムきたこの野郎。ヤッホー。グイグイ出ちゃう、弾がグイグイ出ちゃう。なんかキッチャー何気に今のかっこよくない？やばい、だけかもしんない。よし、私のこの44口径ビッグマグナムが火をくせ、くせよ、くせよ、くそ、スナイパーか。スナイパーとリボルバーの対決を言うわけだな。望むところだぜ。誰か私に治療キットをくれないか。誰か手当てを頼む。メディック、メディック、ありがとう。素晴らしい。あ、目標目の前1撃て、撃て、くそ、当たらなかった。この銃口曲がってやがる。くそ、中国製かよ。イエスイエスイエス。この距離でリボルバーでパン。敵のね、キルログにはね、今ね、血芸中級兵リボルバーっていうマークが出ているのだよ。なんとも言わんがたいエクスタシー、アドレナリン、ドーパ、エンドルフィン、私の体内に溢れ出ている。逃がすか。よし、よく葬ってくれた。このまま D 拠点に行こう。分隊長、命令リクエスト、命令を頼む。分隊長、目標目の前。やばい、やばい、頼む頼む頼む。よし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 、意外といけんじゃん、このリボルバー強いよ。まあ、リボルバーが強いのか、血芸中級兵が強いのか、もう定かではないけれどもね。まあリボルバーでしょうね。十中八九。揃えるセット。床をなしながら、D 拠点に上がっていくスタイル。くそ、くそ、前線はどうした。前線部隊は、私が最前線というのか。私にリボルバー一丁掲げている私に全然多いけど、そうおっしゃるんですね、分隊長。了解しました、前進します。私にみんなついてきてください。突撃、いやー、くそ、いや、まいった。その場に、ほらほら、嘘この一発しかない。あー、一発しかなかった。くそ、リロードが遅いんだから。エネミーワンダー、あー、お前もエネミーワンダー。あー、エネミーワンダー、あー、気持ちいい。はぁ、強すぎかよ、この武器。普通に、やばい、優秀すぎんね。優秀。あかんあかん、動画の趣旨変わってくるって。動画の趣旨変わってくる、あかんって。ちょ、あかんあかんあかん。くそ。ちょっと待って、D 拠点になんとかして、上がっていきたいところ。くそ！隊長、D 拠点は？
リーグでは取らないのですか。私しかいないぞ、その前に捨て。体力悪、こちら血縁中堅、こちら血縁中堅。第49普通関連隊所属。うわあ、敵を葬った。うわあ、頼む頼む、誰か味方の援軍はまだか。クソ、前線が押されている、やられているのか。クソ、こちら血縁中堅、こちら血縁中堅。リーグ店付近で敵の交戦中。ああ、味方たちを、息子たちを、息子たちが私のピンチを聞いて駆けつけてくれた。共に D 拠点を取ろうぞ。あそこに1名いるね。くそ、あー、避難。くわー、やるな。敵もまた命を懸けて防衛しようとしているな。待て待て、一回弾倉切り替える。ちょっと待て、普通にこれ使ってんじゃねえよ。俺が使うな。リボルバーだろ、リボルバーってやつを。いやー、くそか。リボルバーを構えた瞬間だった。左目にかすった奴の光、スコープ、照りつける太陽を反射する光、刹那、打ち抜かれた、打ち抜かれたのだ。私はこれがリボルバーを愛した者の末路か。ちょっと他のリボルバーも使いたいな。あと誰が何を使えるの。あ、あるやん、ブルドッグリボルバー。実はこのブルドッグリボルバーこそ西部戦線を勝利に導いた銃との説もある。マジでリボルバーが、ほんまに。あ、でもこの時代やったらせやな、強いかもしれんな。うん、まあいいや。あ、私は新しいリボルバーを携えてまた前線にを歩むとしよう。 D 拠点に上がるぞ。お前たち行くぞ。さあ、まずはリボルバーを干渉といこうではないか。それはリセット。あー、このちっちゃいね、短い短い、ケッチャンのみたい。もう可愛いんだから、もうやめろ。やめろ、何を言う。あぶね、あぶね。あ、いいね、ちっちゃ。はっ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 は。え、薬莢のなんかこう掃除みたいな、掃除みたいな感じ。ああ、神よ、バトルフィールドが、バトルフィールド1がある時代に生まれてくれて、生まれさせてくれてありがとう。なんだこの武器、カムイ武器じゃねえか。おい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 、カムブクの余韻に浸ってる間に D 拠点が取れてしまった。いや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 、このタイプのなんかリロードとか、え、いつの時代。いや、マジっすか、マジっすか。これ、こんなもう一時戦の、一時戦のリロードのタイプやろ、これ。うわ、サバリオス、オーマイガー、オーマイガー、信じられないよジョニー、信じられないよ。まさかこんな武器がこの世界にあるなんて。さあ、騎兵の諸君、私と対決と行こうじゃないか。クソ、やつを殺めることができなかった。アイアンサイトが太すぎるな、太すぎて狙いが難しすぎる。はい、さあ、命令リクエスト展開、命令リクエストくれ。 B 拠点を取るのでいいのだな。よし、俺たちは B 拠点のダッシュに向かおう。こちらから入ってリボルバーでやつの弾丸に、やつのこめかみに、オラオラオラ、イエスイエス。これ撃つの早い、ちょっと待って、危ない、その場にする。左サイドにも1、クソ、リボルバーリロード、リロード早く。B 拠点はダッシュできている模様、敵は逃げていくか。お前たちの拠点が取られているのにもかかれた。はっ、またある、何これ、ボデオ1889、マジ信頼性の高いダブルアクション式で、6発の、黒色火薬弾を、装填するリボルバー、イタリア軍の正式リボルバーであり、20万丁も作られた。じゃあもう結構使われてたんだ、ガッチガッチでリボルバー使われてたんだ、マジで。迫撃砲が飛び交う中、このリボルバー一丁でやーって、まあサブウェポンだと思うんだけど、すげえな、それマジすげえな、マジか、やっぱロマンだね。お、敵がいるではないか。ちょっと待て、こっちだね、ほらほら、くそ、この リロードは、おお、そういうこと、弾薬を、あ、ちょっと待って、ちょっと待って、あー、すごい、この時期のリボルバーってこうカチャって折れないんだ、だからこう
こうやって弾を出すしかなかった的な。いやこれめっちゃかっこいいやん。ちょっとマジか。はあ、なんちゅうことしてくれてんだよ。なんだそれは。それはピストン運動、そのピストン運動素晴らしい。ああ、目標ダフを確保。ダメだ、目がクラクラしてきた。ちょっと待て、ちょっと今日は1回にギュッて詰めすぎたって。もうちょっと1個ずつ味わいたかったが、なんてことだ。詰め込みすぎや。ちょっとケッチャー持たんで、このままじゃ俺のメンタルが持たへん。こらやばい、かっこいい。よし逃げ、あくそ、ちょっと待て、まだ逃げんな逃げんな、俺と勝負。リロード、もういいって、もういいって、早くリロード。おら、くっそ、敵の命中、3、アメージン。ちょっと減衰しすぎやって威力が。やっぱロマンだな。目標ダフを喪失。ロマンだわ。もう私のスタミナが持たないよ。なんて日だ今日は。なんて素晴らしい一日なんだ。見てくれ、夕日があんなに柔らかく綺麗に笑っているではないか。まるで私たちの出会いを歓迎してくれているかのように。ああ、今日は私とリボルバーの素晴らしい出会いの記念日ではないか。勝を守れ。いった、お清めの1。看護兵だぞ、奴らだ。撃てイエスイエス、撃ち勝ったぞ、やったぜ。どうだ、リロード、時短装填、早い、動き早いぞ。手慣れた手つけでございますね。時間中になるぞ。ちょっと待ってくれ、3発、ちょっと待って、くっそ、複数はきつすぎる。メインウェポンがあかんわ、こんなもん。これもメインウェポンがあかんって。畜生すぎるや。なんで前々回あたりのままやねん。いやー、やばい。めっちゃ体力持ってかれた今日。なんちゅう武器見せつけてくるんや。マジで。何あのリロード、見た？見れないよ。もう見れない。あんなのね、あんなタイプの銃、私が実況してる間にね、多分もう二度と見れへんと思う。神武器かよ。17kg8 です。強っ、リボルバー強っ。まあてか MP18 やっぱ強え。はい、ということで今回この辺でありがとうございました。いやー、しびれたなー。今回マジしびれた。いやー、ちょっと次何使おっかなー。